2024年1月号ムーミンモノマスターグループ史上最大焚き火台にもバーベキューコンロにもなる本格グリル台税込みなんと1990円のアイテムです。入っております。収納袋に入ったものなんですけども、この中にここにですね、はい、こう組み立てますとこういう大きさの、先ほど薄かったものが、そうですね。立派なが好きなアスパラから、やったー、たくさん乗るんですよね。乗せてみると改めて結構大きめの、そうですね。一食いただきます。いただきます。好きですよ。本当にですね、フライパンで炒めるのとは違います。こんなに食材がある中でこの二人わざわざアスパラガスとまず最初は、ズッキーニを選ぶという、ここからお肉とか。本当ですよね。